ンネルへ、ようこそ。Thank you.
蛇姫伝説。太平寺は、川口松太郎原作で、映画や、時代劇にもなった、小説、蛇姫様の、モデルとなった、姫が眠る。蛇姫伝説の地、としても、知られています。蛇姫とは、烏山藩主、大久保氏の、二代目。大久保忠胤の四女であった、おしか姫という人物です。伝わるところによれば、その昔、烏山藩の家老が焼き物を売って、お金儲けをしていることに、藩主が気づきますが、藩主は病床に伏し、それを止めることができませんでした。すると、これを知った娘の、おしか姫が、嫁ぎ先の家から、帰ってきましたが、姫が邪魔な、家老は、毒入りの食事を与えて、暗殺しようと、試みます。しかし、姫に仕えていた、おすがという人物が、それを助け、それからというもの、姫は、何度も、おすがによって、助けられました。しかし、これを邪魔に思った、おすがの方が、命を奪われてしまいますが、その後は、姫の危ない時には、いつも、黒い蛇が、現れ、助けてくれました。それからというもの、この、おしか姫は、蛇姫様、と、呼ばれるようになったそうです。小説の、蛇姫様では、烏山藩、初代藩主、大久保恒春の娘、琴姫が、モデルとなっており、これを、原作とした、時代劇は、家を乗っ取ろうとする、国家老一派を、やっつける、痛快な、作品になっています。また、この話は、漫画日本昔話の姫と白蛇という話の題材にもなっています。漫画日本昔話の方では登場するのは黒蛇ではなく白蛇で姫もまた命を奪われてしまったというまた違ったストーリーになっています。Thank you.
者伝説。蛇姫伝説の残る、ナスカラス山市の、この地には、もう一つ、大蛇にまつわる、伝説も残されており、太平寺は、蛇と、深い関わりを持つ、お寺です。この大蛇と、いうのは、太平寺の、すぐそばを流れている、江川にかかる、龍門の滝に、住むと言い伝えられていた、大蛇のことで、話によれば、滝の中段には、二つの雨穴があり、そこに、大蛇が、住むという、伝説が、龍門の滝の、名前の、由来になっています。そして、その大蛇の、正体を、突き止めようと、思った、太平寺の、和尚が、滝の上の、大岩の、四方に、笹竹を立て、21日間にわたり、祈りを捧げたところ、突如として、天が真っ黒な雲に、覆われ、稲妻と、大粒の雨が降り、雨穴の、中から、勢いよく、凄まじい大きさの、大蛇が、姿を現しました。この大蛇は、太平寺の、仁王門の、屋根に、巻きつき、ぐるぐると、7周半も、巻いた後、胸に、鎌首を置いたと、言い伝えられています。龍門の滝から、仁王門まで、高低差を考慮して、優に、100メートル以上は、あると思いますが、なんと、巻きついた蛇の胴体は、まだ、穴から、できっていなかった、ということです。それ以来、この伝説にちなみ、滝は、龍門の滝、と呼ばれるようになったと言います。バザラタラマキリクオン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 バザラタラマキリク。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントを、よろしくお願いいたします。次の、動画の、ご視聴を、お待ちしております。